後ろどうなってんの、後ろ。俺流せ。使わんといて、使わんといて、使わんといて。大使のいいところ3つ言ってください。ない。頑張るぞ。おお、おっとおっと。ワンテンポ置かなきゃいけないんだよ。はい、みなさんこんにちは。肌年齢20歳代、自称20歳代の木下博一です。さあ今回なんですけれども、こちらはですねバー酒場といいまして、よくジャガー横田さんが利用されるワインバーレストランです。でこちらでドッキリを仕掛けたいと思います。ご協力いただきますのはバー酒場のスタッフの清水さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。清水と申します。はい。はい、ちょっと緊張してます。緊張しております。はい。さあ今回ですけどね、はい、実はあのジャガー横田さんこちらで、はい、まあ、大体食べるもの決まってると思うんですけど、そうですね、はい、注文します、はい、で注文したら、まあ、いつも通りに普通に来るはずなのに、はい、今回に限っては次々に間違えて違うものが運ばれてくる、はい、一体何品目で切れるかっていうのを検証してみたいと思います。かしこまりました。まあちょっとね、はい、体の保証はできないんですけどちょっと僕保険入っといた方がよろしいですか。はい、ちょっとその辺は。はい、じゃあほらオーダー。はい、枝豆ってある。枝豆ございます。じゃあお願いします。はい、あとね僕は唐揚げありますか。唐揚げございます。はい、はい、あとポテトかな。はい、あります。フライドポテト。はい、はい、馬のさ、ハンバーグ、はい、麻婆、ナス、つなぎもと、もやしのガーリック、バタートースト。バタートーストも、はい。結構頼むね。いちいちうるさい。いちいちうるさいんだよ。あ、すいません。じゃあちょっと飲みましょうか。はい、どうもお疲れ様でーす。お疲れ。お待たせいたしました。はい、どうもありがとうございます。キュウリの一本漬けですね。はい、ありがとうございます。いきます。ニラ玉でございますね。はい、どうぞ。頼んだ。はい、はい、いただいてます。はい、あ、はい、ごめんなさい、失礼します。すいません。あれ？これ頼んでないよね。なんかさ、これ何品かな。ここまでさ、常連になったらさ、おなんか、まあ違っても言えないよね。よく世話になってるから。とりあえずね、ニラ玉料は食べないでしょ。食べないね。だけど、こう食べたらもう文句言えないからね、違うのね。まあ、まあ、言うつもりもないけど、別にこれなら、うん、次来たら言う。負けた方かな。やだよ、俺はやだよ、あなた言ってよ。いや、やだよ。あなただよ、それは。やだ。言わない、もう言わない。ねえ、ちょっとあんたさ、はっきりしてさ、私とかにはっきり物を言うのにさ、
他人に言えないところがあるよね。私見てみなさいよ。他人にも言うけど、あんたたちにも言う。いや、ほとんど我々にじゃない。我々にしか言わないじゃない。当たり前だよ。まあでもいいじゃん、赤ワイン欲しいから、うん、そのなんだっけ、あれ書くやつ、オーダーオーダー、うん、オーダーのあれ自体が鑑定売ると違かったら、あーそうかな、もしかしたら初めて見たよここで。私と初めて頼んだ。次来たら言う。バオン、失礼します。あー、どうもどうも。失礼します。はい、餃子でございます。あのさ、はい、どうぞ。これ、っていうか頼んでないのかなって散々食って申し訳ないけど、はい、あの、はい、散々食べちゃったんだけど、はいはいはい、ことごとく頼んでないのが来てるような気がするんだけど。本当ですか。隣と伝票間違ってないかな。伝票間違ってない。見て番号。番号見て。番号ですか。今のところ、はい。キュウリ、ポテサラ、タコから、ニラ玉。吉田先生のところですね。はい。これで全部かな。今のところそうですかね、ご注文いただいてたのは。はい、すみません、私、はい、ハンバーグ頼む、ハンバーガー頼む。ハンバーグ、あの、はい、あのハンバーガー、あれのハンバーガー、ハンバーガー、ハンバーグ、ハンバーグ、あの、はい、牛、あの、馬の、馬のハンバーグ、うん、はい、あれ、はい、餃子頼んだんじゃないの、あんた。よかったです、ね、間違えて餃子頼んだんじゃない。じゃあさ、はい、もうはこれが来てるから、はい、ハンバーグはいいから、はいはい、あの馬、馬ちょうだい、馬、馬の、はい、馬の刺し、刺身、はい、かしこまりました。馬、馬ね、馬、馬ね、馬ね、はい、馬刺しね、馬刺し、あ、はい、僕、減塩って言ってるのに、なんで僕の減塩じゃなくて、お前は長生きしてるから、ね、ひどいよね。どう、美味しい餃子。すげえうまい。マジ。でも、今頼んだ馬刺し交えたら許さんよ。あ、これはこれよ。失礼いたします。はい、お待たせしたいつもの馬肉、干物の炙りでございます。はい、どうぞ。普通の馬肉って言ったじゃん。はい、あ、はい、あれね、干とかは油が多いから私食べれないんだよ。あ、これ違うね、普通の、さっき私赤いのって言ったよね。確認して。ああ、じゃあちょっと清水君、ちょっとそこ横に座って、まずね、横に座って。確認してじゃん、こうまた間違って出てきたら嫌だから。はい、これね、はい、紐とかってちょっと油が多いし、私油ダメだから、はい、いつも赤身しか頼まないんだよ、何頼んでも。ハンバーグ以外。これまあ頼むって言った時もあるけど、うちの姉とか友達がいる時はこういうの食べれるけど、私が食べれないし、ね、とりあえずメニュー全部違うような気がするんだけど、いやー、さすがジャガーさん、さすがジャガーさん、よくわかりました。全部違うでしょ。実はこれはドッキリでした。失礼いたしました。実はあなたのオーダーを全て違うものを持ってきてもらう。あなたはどこの時点で気づいて怒るかというドッキリでした。ドッキリ成功したので、じゃあ最後清水君一緒にね、皆さん一緒に、はい、ドッキリ大成功で終わりたいと思います。終わりました。はい、じゃあせーの、ドッキリ大成功。食べたかな。すいませんでした。すいません。神様、ありがとうございます。